どうもこんばんは、ゆうです。モンスターハンターやっていきましょう。今回はですね、まあ僕ね、モンハンワールドから実は始めたんですよ。だから今までのね、過去の作品とかも全く手をつけずにこのモンハンワールドを始めたので、まあね、正直最初全然わからないことがたくさんあって、まあ今もわからないこといっぱいあるんです。でね、まあ僕のクエストにね、付き合ってくださった、まあ、フレンドさんですねにね、多大な迷惑をかけしたなと思ってね、いやちょっと申し訳ないなとか思いつつ、なんか一つひらめいたのが、モンハン初心者あるあるをね、ちょっと作りました。はい、いや初心者の僕やからこそ、これね、モンハンやった方はもしかしたら共感してもらえるかもしれないので、はい、ちょっとこれを発表したいかなと思います。うわ、すげえすげえ、かっこええ。よしよし、あ、あ、ちょっと待って、武器しまう忘れた。あ、ちょっと武器しまう忘れた。イエーイイエーイ、これめっちゃかっこええやん、やっべー、これかっこええ。よし、あ、ちょっとやばい、回復、あ、あ、ちょっとなんで?あ、ここにマラカイト鉱石ある。よっしゃ、よっしゃ、マラカイト鉱石ゲット。ちょっと混乱せんとって。あ、死んでもた。あれ、なんで大きな鱗出へんの。俺、追いはぎの装備つけてるよね、これ。そうか、これ資料やから捕獲用のアイテムいるんか。持ってきてるかな。やべえ、持ってきてない。武器強化ってどうやってするんや。これか。これは赤色が素材集めしなあかんやつか。これどうやって集めんの。大ちゃん、ごめん、ちょっと、これ一人で集めれそうにないから、手伝ってもらっていい。いやー、めんどくさいなー。次何したいか分からんから、とりあえず休むか。休憩しよう。これ、なんて敵ですか。オドガロンっす。オドガロン、まあ、覚えられへんわ。かわいい、めっちゃかわいい。